皆さんこんにちは、キリでございます。今回は開封動画と言ってしますんですけども、パソコンとプじゃないそれがそれが届きました。キャプチャーボード、動画を撮るものが届いたので、それを開封していきたいと思います。お母様、少々5時間よろしいでしょうか。これをちょっと持ってもらってもよろしいですか。ここ目線で、ここら辺からこうやってヘッドホン来た。これ全部来ました。はい、これがあれですね、マウス。ヘッドホンですね。はい。とてもいいね。こっちがマウスです。音もうるさくなくてね、ちょうどいい方です。これをスイッチにつなげます。はい、じゃあ次このキャプチャーボードを取っていきたいと思います。開けます。これです。これを買いました、僕は。これです。はい。この中には、このようにですね、つなげるものが。待ってください。はい、こんな感じで、こんな方かな。
で、この後手元動画は撮らないんですけども、このマウスとこのゲーミングキャプチャーボールでこのプレイをやっていきたいと思うので、最後にこのマットパッドかな、これもとてもいいんで、みんなこのキーボード買ってみてください。それではこの後プレイに移ります。それではスタート。